世界ですね。もうすでに寒いんですけど、寒くないですか？いや、寒い。すげえ寒いんだよ。
でかい。食べれるサイズのこのくらい。綺麗な山のですね。やりました。いやー、どうしますか。やりましたね。北がやりました。あれ釣れたシーン取れたか多分これでいい。な。やったね。